エブラウです。あなたも魔法使い見習いですか？アマレットよ。そうね、2ヶ月前からここの生徒をしているわ。私2日前に塔に着いたばかりなんです。これからよろしくお願いしますね。とても健常な肉体。あ、その笑顔好きだわ。触ってもいい？え、いいですけど。そう誰でも魅了して回るもんじゃありませんよ。ごきげんよう、いたずら者のおじさま。いつまで私について回るのかしら。用があるならはっきりおっしゃってはどうです？いやはや、あれ以来あなたの具合はどうか。私が知りたがっているのはそれなんです。そのおつむから細い暗に至るまで、肉体の奥はどんな気分でしょう。見ているだけで猫じんた欲情を催します。我慢という徳目は私の属性にない。やめてください。彼女は嫌がってるわ。でしゃばる女から食い散らかされるのが罪。そのやぼったい魂を背徳の池に沈めてやろうか。そうやった、これはいけない。許してくれたまえ。魂のことは田舎風だと訂正しておきます。ほっといてください。あなたは新入生ですね。私は黒魔術の教師、アドボカートです。え、先生でいらしたんですか？教師だけれど敬意が必要かどうかは疑問ですね。何者か説明なさった方がよろしいのでは？お望みなら。あなた方が罪とか破壊だとか、要は悪と呼ぶ全てが私の領分になります。平たく言えば、つまりところ悪魔なのです。悪魔って、あの角があって馬のひづめの？今時は流行りませんよ。ああいった下級の輩と比べられては立つ瀬がありません。それにしても無粋な連れだ。アマレット城、今日もそがれたので出直すことにいたしますよ。言い寄られて困っていたのね。あなたのおかげで助かったわ。お礼をさせて。